はい、どうも、クズです。ミスターミラレスです。有名 YouTuber さんの、ちょっと、似たような、真似いうかね、ちょっと、してしまったんだけど、まあ、時々しおるんですけど、どうぞ、よろしくお願いします。で、チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。まあ、初めてご視聴していただいている方、時々ご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。できればチャンネル登録していただければ、今後の撮影の励みになりますんで、どうぞよろしくお願いいたします。それで私はですね、一応マイクロフォーサーズのオリンパス OMD EM1 Mark III、オリンパスロゴの、フラッグシップのカメラで撮影しております。フルサイズのね、カメラも欲しいんじゃけど、あまり贅沢できんけ、一応このマイクロフォーサーズの EM1 Mark III で、活動をしております。で、今回ですね、ちょっと今回の説明する前に、前回も言ってるんですが、ホッケ、女子ホッケ、あれを広島のコカ・コーラレッドスパークスと撮影行った時に、一応コカ・コーラなんで、少しでも貢献できるかな思ってね、別に直接は関係ない思うんでしょうけど、前も言いましたけど、ジョージアを飲んでますよ。ジョージアのブラックコーヒーをね、これね。こうやって、ジョージアのブラックコーヒー飲んでるんですが、少しでもね、コカ・コーラレッドスパークス、ちょっと貢献してみようかな思ってね。それは他のコーヒーも飲むことあるんですよ。ジョージアとかね。ネスカフェとか、ジョージアじゃない、ネスカフェとか、UCC とか、いろいろ他も飲むことはあるんですけど、いつもジョージアばっかり飲むとね、やっぱ飽きてくるんで、時々は他のも飲むんだけど、一応メインはジョージアのブラックを飲んでおります。多少関係があるかどうかはわかりませんが、一応、コカ・コーラいう名前がついてますんで、少しでも関係あるかなと思って、全然話それたんですけどね。で、一応ね、今回スプラッシュ高田萌子さん。高田じゃなくて高田萌子さんですね。エディオンスタジアムラストステージ写真をマイクロフォーサーズで撮る。その2、ナンバー75。前々回ですね、ナンバー73で、その1とは書いてないですけど、一応その1をやってます。で、今回1個飛んで75、ナンバー75でその2です。さっき言ったオリンパス OMD EM1 Mark III。一応瞳 AF は聞くんで、オリンパスの一応フラッグシップがどうもはっきり私もわからないんだけど、2つあるみたいなんですよ。OMD EM1X と EM1 Mark III と。で、向こうの私が持ってるのはこれなんですけど、EM1X は、鳥認識とかね、列車、電車、ああいうのの認識ができるみたいなんだけど、鳥とかの瞳とかね、これ、私が持ってるこれは、それはちょっとできないんだけど、人物の瞳 AF は、こっちの方が EM1X よりちょっといいんじゃないんかな、いう話も上がっておるし、どうなんかそこは私はわかりませんが、一応、そういう話が上がってたんで、一応こっちにしてます。鳥とね、電車も、たまには撮るんじゃけど、基本は私人物撮影なんで、人物のスポーツの人とか、あと、こういうステージなんかの人とかね、あと、撮影会とかね。だからどうしても人物重視なんで、人物瞳 AF は EM1X より、こっちの方がいいんじゃないよかろうかなと
一応32枚今回出します。で、31枚は M ズ以降 75mm F1.8。で、1枚だけ 45mm F1.8 のレンズを使ってます。この 75mm F1.8 のは今これついてるやつです。で、45mm の F1.8 はこれです。この差ですね。こんなもんで、一応手に入ります、45ミリは。手の中に入る。これ、フードがあるんでね、ギリギリ手に入らんかもしれんけど、フードがなかったらもう完全に手の中に埋まります。それで、これ75ミリはこれフード外せば、手に埋まりますね。フードをつけるとちょっと手に埋まらんけどね。これ全部ですね。この32枚全部。もう動きがちょっと入るだろう思って、もう2000分の1で撮ってます。F1.8 の開放で撮ってて、ISO200 で。私時々バレエとか室内のスポーツ撮るんですけども、それをね、2000分の1ぐらいで撮るとね、ISO をね、1600以上上げていかないといけんのんですよ。3200とか、6400とかね。で、そうなるとノイズがね、どうしても入ってくるんで、あんまりよろしくないんよね。ですけど、こういう野外とかのステージなんかだったらもうシャッタースピードまだ速くしても、ISO200 とか400以内ぐらいで収まるんで、で、それも F1.8 で開放で、絞ったら、ちょっと上げていかんといけんかもしれんけど、これね、開放にしとってもね、ご存知だと思うんだけど、皆さんの方がよく知っとる思うんですけど、開放にしてもね、ボケがね、あんまり用ないから、もう全然、開放で撮っても問題ないですね。顔にピントが合うて、体にもピント合わしたい場合は、絞った方がいいんかなとか思うんじゃけど、絞らんでもね、もう開放で撮ってもね、マイクロフォーサーズなんで、被写界シートが浅くなくて深いんで、もう開放でバンバンに撮っても、全然、ボケがね、あんまり良くないんで、同じこと言うけど、被写界深度が深いんで、ちょっとあれかな思ったら絞らんといけんかもしれんけどね。それは人それぞれ好き好きにやられちゃったらいい思うんだけど。で、ルミナ4でね、ちょっとね、明るくしてみたり、露出を明るくしてみたり、ちょっと暗くしてみたりしとるんで、バラバラになっとる思うんだけど、半分ぐらいが明るくして、半分ぐらい暗くしたみたいな感じで。そんな感じですね。今回その2なんですけど、その3も今度ちょっと出しますんで、できればその4、その5で出してもいいんだけど、あんまりいっぱいありすぎるんで、とりあえず、今回のその2で次回のその3ぐらいで一旦やめとこうかな思うんだけど、余裕があればその4、その5と出していこうとは思うんだけど、余裕なけらにはもうその3で終わると思いますんで、よろしくお願いします。いろいろね、また出していきますんで、できれば今後もどうぞよろしくお願いいたします。今日はご視聴ありがとうございます。今から出します。失礼いたします。